朝6時の町田です。これからゼルアドファミリーのみんなを拾って5時間かけて新潟に行くわけですけど、アウェイってスタグル食べてないから我慢だな。普段パン食べないけど、お米は新潟に行ってから食べたいんで朝食はパンにしました。でも今までで一番お金がかかってる気がする。この電子のやつってなかった。あーいいね。今一応17だけに。苦情みたいにスッキリ。俺もう 塩ぐらいしかさ楽しめるもんないんだけど日本酒に合うらしいよ。え、普通にこれでさ、これで日本酒飲めると思う。日本海の味がするわ。なんかね、元サッカー選手がね言ってた、なんかうまい塩はそのなんだ、塩だけでお酒が飲めるって。一本中の一本っぽくていいなこれここまで来て飲めないの辛すぎる。うん、いや一本中の一本がいい。あー、いい感じですか。めちゃくちゃ飲みやすい。これ飲んだら点決められる気がする。やっぱおしゃれ。川澄の旅ジャケ買いしようかな。一緒に飲もうね。親孝行だね。そうだね。やめときます。あー、3本しようからいちご。いちごでもやっぱ。おしゃれ。あ、すごい花火のやつだ。やっぱ米の頃だからおかずがすごいわ。うん。そんな長いですか。違う、別物。あれは野球場。見えた？え、あれ？あれか。おお。あ、待って、どっちだ？あっちか。あっちですよ。あっちだね。あれ一応白鳥？白鳥ってことあれ？はあ。アウェイの戦列やつや。新潟の水。あ、やだ、かわいいね。かわいいね。一応なんか限定ものがあるらしいから。これ限定らしい。いや普通のカレーじゃねえか。タレカツ。タレカツ。うん。おはようございます。おはようございます。今光った。あの俺。おへそ取られる。おへそ取られて。失礼です。あ、ふたのです。あやです。あのやばいです。あの雷雲が。嵐が。急に冷たい風が来てですね。開門時間も早まるみたいな話になって、なんかもうちゃんと試合やるかみたいな感じなんですけど、そんなね気軽に来れる場所じゃないんでやってください。せーの、京都すいません、荷物ありがとうございます。ないの雷。怖くない。楽しい。いや楽しくはないけど、ね、うん、ジュラとの、うん、ユラトがすぐ怪我を治るから、うん、雷落ちたら、まあ、うん、そういうことね。稲妻だから。確かに。視聴者の方から
これなんだっけ、オーロラキーホルダーをいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。キツネさんお土産持ってきました、はい、ありがとうございます。赤いキツネです、はい、共食い共食いになっちゃう、はい、いやいやいや、はい、でも俺たちは赤じゃない、青のキツネだ。え、あるんですか。初めて見ました。え、ありがとうございます。共食いになっちゃったんですけど、ぜひ召し上がってください。しかも名字こんなんで、え、マジですか。そっから来てるんですよ、キツネって。ピックよ。え、寒いけど、まあこの雨に勝って今日は。あ、美味しそう。他は何それ、味噌だ。あ、お米。いや、今時お米は貴重なんで助かります。ありがとうございます。おお、
いや、ね、全然悪くないんですよ。悪くないです。まあその守備も安心して見てるつもりだし、試合前の、直前のちゃんこと前半終了間際のちゃんとあの、まあ、ゴールを奪え、もうそれが全てだと思うんですけど、まあ、何回もやってたけど本当にもうそれが全て、必要なのはもうゴールと勝利だけなんでね。はい、頑張ろう、うん、まず1点、まず1点、まず1点、俺たちの声で、うん、取らせましょう、1点、ね、もぎ取りましょう、はい、いくよ、じゃあ後半も京都終わりだって、ここじゃねえし、終わりだって、ここじゃねえ。
殺して俺たちのボタンをさ選手たち見せてやろうぜ。ここは何も恐れずに全て関係って掴み取る俺らの夢の続きはまだ終わらない。何も変わんねえけど、まあ、この勝ち点中次大一番国立つなぎよ、それしかねえよ、国立よろしくありがとうございました。お店でやばい、ここに一人で、ここに一人で来るの怖いです。いやいいところでした。お疲れ様でした。です今回も勝つことはできなかったわけですけど、前半ね耐えに耐えて、で後半積極的にどんどんカード切っていってとちょっとのところまでもう追い詰めて、 0-0 の試合っていっぱいあったけど、まあ内容的には一番ポジティブな 0-0 だったかなと思いますし、まあ、ルヴァンでまた近々対戦もあるんで、まあそういう意味ではそんなに落ち込む内容でもないのかなと思う一方で、まあ下もどんどん詰まってきてますし、まあ、次やっぱなかなか勝ててない国立浦和戦っていうのを考えると、まあ、勝っておきたい日だったなって思ってます。来週はね、まあ、内容が良かっただけじゃもう許されない状況にあると思うんで、優勝を目指す以上はやっぱ結果が必要だと思うんで、来週こそはね勝てるようにしっかり後押ししていきましょう。はい、はい、じゃあ5時間かけて町田に帰って明日もお仕事頑張りましょうね。はい、はい、じゃあなんだっけ、浦和戦も京都、暗くない京都せーの京都。この時間でやってる食堂って珍しくないですか？まあ、やっぱでかいとこを見ましたね。フードコート行ったらゼルサポがもつ丼食ってて我慢しました。いやうまそうだったな。でも食べたら眠くなっちゃうからな。